そうです。はい。すみません。ああ、はい。はい。
歩いてご乗船されたお客様、こちらからご案内いたします。こちら並んでお待ちください。歩きですよね。ああ、そうですね。僕一緒に行きます。ああ、はい。すいません、失礼します。あ、いないですね。はい。徒歩にてご乗船のお客様、団体にてご乗船のお客様へご案内申し上げます。ただいまより徒歩にてご乗船のお客様、並びに団体にてご乗船のお客様の下船のお時間となります。皆様方の下船口は3階ロビーにございますエスカレーターよりの下船となります。また、お車、バイクにてご乗船のお客様はまだ下船のお時間ではございません。ただいま車止めを外す作業を行っております。その作業にしばらくお時間がかかることとなっております。日曜日の晩、こちらから放送でご案内いたしますので、しばらくお待ちくださいませ。ただいまのお時間は徒歩にてご乗船のお客様、並びに団体にてご乗船のお客様の下船のお時間でございます。お車、バイクにてご乗船のお客様はまだ下船のお時間ではございません。今しばらくお待ちくださいませ。また、シングルのお部屋をご利用のお客様、お部屋の鍵を3階インフォメーションまでお返しくださいませ。シングルのお部屋をご利用のお客様はお部屋の鍵を3階インフォメーションまでお返しくださいませ。そう。お待ちください。はい。はい、ありがとうございました。
ですか。すぐ行っていただいてターミナルがあります。はい。お迎えがいるんですいや、いないです。バスで駅の方に行こうかと思います。バスですか。はい。しますよ。あ、いいです。あ、はい、わかりました。こちらでよろしいですか。はい、すみません、ありがとうございました。ありがとうございました。どうもすみません。